改编自日本畅销小说，电影只要一分钟，故事描述一只黄金猎犬里拉跟一对情侣的生命历程。原著小说作者原田武业接受我们的专访时候说，男女主角的背景故事是虚构的，可是小狗里拉的故事改编自他的真实人生。男女主角分别由何润东和张钧甯饰演，故事的最后他们分手了，女主角陪里拉一同面对病魔，故事非常催泪。 Surprise！ 我带了个礼物给你，带的时候我可以陪你，你来来，好可爱哦，你看看。改编自日本同名畅销小说，电影只要一分钟，故事主轴线就由黄金猎犬里拉拉开序幕。所以我是爸爸，你是妈妈？不是，我是爸爸，你才是妈妈。只要一分钟，剧情描述由张钧甯和何润东饰演的同居情侣领养黄金猎犬里拉，但在两人分手后，里拉却被检查出罹癌。原本以工作为重心的张钧甯辞去工作，陪伴爱犬走完最后一段，赚人热泪的故事，其实来自日本原著作者原田武业的真实故事。私が本当に体験した物語です。夫と私の二人暮らしだったんですけど、ゴールデンレトリーバーを飼っていて、それで11年ぐらい一緒に暮らしたんですけれど、ある時がんにかかってしまって。亡くなってしまったんですね、死んでしまったんです。それでその1年2年ぐらいの間の物語を小説にした形なんですけれど。受邀来台宣传作品，已经看过电影的原田武业透露，电影的呈现让他泪流满面。もう涙が止まらなくてもう泣けましたね。それで結構驚いたのは、日本でその原作を映画化するときって結構話が変わっちゃったりするんですね。映画用にこう原作が結構変えられたりするんですけど、台湾で作っていただいたこの1分間だけの映画は原作をすごくよく生かしてくださったと思って、もちろん状況とか少し変えてますけど、でも原作のいいところを全部、エッセンスを全部こう使ってもらったというか、全部生かしてもらったと思うので、監督は素晴らしいお仕事してくださったなと思います。以黄金猎犬里拉拉开故事线，只要一分钟，谈的不只是宠物与爱情，还包括死亡与失去的人生议题。